どうもおはようございます。中野敦です。それでは動画を撮りたいと思います。今日の動画について話したいと思います。この後にロト7の最終確認して、最終確認し終えた感想について述べて、それからロト6か。今日はロト6だから、抽選前の心境について話して、最後にロト6の結果報告をしたいと思います。ロト6についてはまた後で話するから、ロト7について少し話したいと思います。ロト7は購入してから、その最高が、本数字で3つ一致、購入し始めてからは最高の一致数が本数字で3つだから、一応目標にしてるのが本数字で4つ一致。ここを目標にまずはしてます。4つ一致したら次は本数字で5個一致を目標にするけど、当面の目標は4つ一致かな、本数字で。まあ、難しいけど、たった2口だから。ただ、不可能ではないかなとは思う。まあ、その理由が、過去に、その予想だけの時に本数字4つ一致したのが3回か4回ぐらいあるから、その時は購入はしてないねんけど、だから4つはいけるやろうなっていう、感じはある。前回のロト7の当選数字見た感じだと、7の桁違いが多いかな。前回は。あと、そこまで荒れてはない。当選数字のその数字並び、めっちゃ荒れてるっていう感じではないから、次のロト7もそこまで荒れないんじゃないかなって正直思ってます。ここ最近荒れ買いが多かったから、多分明日のロト7もそんなに荒れないような感じが、するかな。前回が荒れてないから。まあ荒れる可能性もあるけど、でも、そんな極端な数字並びにはならんのちゃうかなって。なんかそういう感じはする。まあ、とりあえず、この後、ロト7の予想をじっくりとしたいと思います。見ていただけたらありがたいです。まあ、30分から1時間前後の動画になると思うけど、それではまた後で動画を撮りたいと思います。よかったらチャンネル登録お願いします。ご視聴いただきありがとうございました。